くそ、ついてない。こいつは一匹狼のゾルク、死んでる。厨房のジャックも昨日まではそのド派手な擬態を見せびらかしていたのに、今じゃ全部がガラクタになってる。レベッカ、これだけしか残ってないなんて。死んでる。みんな死んだのか。ライトチューブが俺を除いて全員。早くここから脱出しないと。一体誰だ？龍河組の連中か？いや、こんな大胆な真似はしないはずだ。まさか退去？ありえない。あんな恐ろしい奴らに手を出した覚えはない。やったのが誰であろうと、あいつらは必ず俺を探しに来る。アナ、出てくれ。アナ、頼むから、早く出てくれ。くそ、頭がまた痛くなってきた。もしもし？アナ。あなたなの？このバカ。アナ。また喧嘩をしに行ったの？私がどんなに心配をしていたか分かってる？本当に怖かったのよ。もしあなたに何かがあったら。安心してくれ。ほら、この通り無事じゃないか。あなたはいつもそう。全然分かってないわ。俺はすまない。後でお前のところに行く。その時に大丈夫だって分かるはずだ。嘘じゃない。あなた、早く来て。じゃなければもう永遠に来ないで。どうやら連絡は終わったようですね。誰だ？安心してください。あなたに敵意はありません。はじめまして、異種生根00135。私のことはプロメテウスと呼んでください。俺はそんなおかしな名前じゃない。ガキ風情がちょっかいを出してくるな。今のあなたはその名前がどれだけ正確なのかを理解していないようですね。いいでしょう。今はあなたが自分でつけた名前で呼びますね。チン。知ってて来たのか。ライトチューブに喧嘩を売った以上。待て、どうして俺の名前を知ってる？あなたの座標はこの研究所内のネットワークから購買履歴などの情報を入手することですぐに特定できました。ネットワーク、なるほど。去年かなり話題になってたハッカーだな。正体はちびっこだって噂があったが、こんなガキだとは。で、何の用だ？言っておくが。
ハッカー、おそらく勘違いしています。私はこの世界の泡の存在ではありません。ここに入り込んだのもつい先ほどのことです。私たちが訪ねてきた目的はただ一つ、あなたに真相を知らせること。真相？何の真相だ？あなたは。ああ、わかった。お前も脳にチップをぶち込みすぎたんだな。神を崇拝させようとあれこれ布教しているやからだろう。お断りだ。付き合ってる暇はない。くそ、今日は本当についてないな。どけ、俺は急いでるんだ。待ってください。知るか。イカレ野郎がどうして武装機構を連れてきている？諦めてください。あなたに逃げ場などありません。私もできれば危害を加えるような真似はしたくありません。あなたの暴言を許し続けたのもそのためです。本当に話すだけなんだな。もちろんです。初対面の時から今に至るまで、あなたを確実に仕留められるチャンスは243回ほどありましたが、私はそうしていませんでしたよね。わかった、話しても構わない。でもその前にはっきりさせておきたいことがある。私たちがライトチューブを襲ったのかどうかが知りたいんですよね。だが俺の仲間たちを殺した犯人を知ってるんだな。はい。一体誰が？あなたはすでに答えを得ました。たとえそれが望まない答えだとしてもです。待ってくれ。つまり俺が仲間を殺しただと？はい。頭が痛いのですか？お前には関係ない。やっぱりお前は役付けのイカレ野郎なんだろう。話があるならさっさと喋れ。その後は邪魔しに来るな。私の話は信じられないと。残念です。何しろこれから説明することはこの惨劇と深く関わっていますから、何かを説明するときにはまず絶対的な前提が必要です。そのためにもあなたの認識と現実にズレが生じていることをあなたに知ってもらわなければなりません。シン、あなたは本当の人間ではありません。その正体は成婚計画が漁師の海に生じさせたさざ波、その力によって誕生した新たな生命、一種成婚です。デタラメを。お前は何を言っている？00135、短い期間ではありますが、私たちは以前あなたを観察したことがあります。この世界の泡で誕生したのは数ヶ月前のことなのに、あなたはここで生まれ育ったと思い込んでいるようですね。誕生以前の記憶喪失を補えるよう、成婚は自動的に出身、経歴、そして人間関係を作り上げました。それは以前の異種成婚関連のケースでも存在したことですが、あなたには及びません。あなたはその全てを構想してみせました。その上大半は理にかなっています。あなた自身でさえもそんなあり方だったと思い込んでしまうくらいに。黙れ。
戦さんには限界があります。物語である以上は必ず破綻するのです。私の話を信じたくないのなら、自分がどうやってライトチューブの人々と知り合い仲間になったのかを思い出してみてください。俺はもちろん覚えている。そんな漠然とした回想ではなく、具体的な人物や細かいことを思い出してみてください。時間的には数ヶ月前か数年前の方がいいでしょう。つまりあなたが実際に誕生した時間よりもはるかに昔のことを。お前、俺は、あいつらは。なんだと、留学組の連中がまた俺たちライトチューブの落書きを掃除しやがったのか。そうなんすよ兄貴、そこが留学組の縄張りである以上、あいつらの芸術しか許さないって言い張りやがる。猿みたいに自分の擬態を持て遊んでいる輩が芸術だと。そうっす。それに一匹狼の兄貴のことも単独行動しない腰抜け狼と言いやがって。なんだと、あの野郎だな。行くぞ、あいつらを叩きのめしてやる。お前は案内役だ。え、俺が。ああ、なんだ小僧。なんでもない。はっ、なんでもない兄貴。ゾルフの野郎か。また自分の顔を立てるために仲間を巻き込みやがって。まあ分からなくもないが、誰もが俺みたいに頑丈な武装擬態を使えるわけじゃねえからな。喧嘩も縄張り争いも全然怖くねえなあ。その通りだろ。兄貴の言う通りっす。新入りかどうかなんて知ったこっちゃないわ。私、ライトチューブの中ではあなたが一番のお気に入りなの。やめてくれレベッカ、俺には彼女がいる。ねえ、もう行っちゃうの？チッ、また逃げられたわ。あら、あなたは誰？ライトチューブで盗み聞きなんていい趣味をしてるわね。へえ、よく見たら割といい顔をしてるじゃない。やめてくれレベッカ、俺には彼女がいる。はあ、頭でもおかしいの？さっさと出て行きなさい。違う、そんなんじゃない。俺の記憶、俺は。やっと思い出しましたか。あなたはもともとライトチューブのメンバーではありません。死んだ人たちも少し前までは何の関わりもなかったのです。たまたまあなたと出会い、たまたま自分の知り合いや友人であるかのように編纂されたに過ぎません。そして、彼らは聖魂の力をコントロールできなくなったあなたに殺されました。
00135理性をなくした時の凶暴化係数は観察記録の中でも最高レベル。どうやらあなたの出番のようですね。確かにそうみたい。プロメテウス00135。なるほど、確かに発狂している獣ね。ここからは私に任せて。優しく慰めてあげるから。あらゆる無限方位、終わりが来る。油断してたのかしら。ほどほどにしなさい。この大きな生物を再現する。いや、概念の映像、不朽なるニコレス、あらゆる概念幻で示しなさい。取り入れて精神断絶する。無重知っていますか。あなたはこの女、食材者であるウサギのおかげで命拾いしたのです。あら、かわいいプロメテウスってば。また意地悪を言うのね。その名前についてはもう口にしないって約束したのに。今後はミステルって呼んで。わかった？でも、こんなにも早く人型に戻れたのは、全部私のおかげってわけではないみたい。ということは、つまり彼は自分が人間であるという妄想に執着しているのですね。妄想なんて言い方、00135にとっては残酷でしょ。私だったらそれを信念と呼ぶわね。事実と相反する信念、それが確固たるものであればあるほど実現の可能性は乏しくなります。あなたにも似たような経験があるはずですよね。もちろん。でも厳しい固有世界と違って、この漁師の海なら、そんな馬鹿げた信念を実現できるかもしれないわ。そうですね。何事も可能性はゼロではないとも言いますし、例えば氷でコーヒーを沸かすことすら無理だとは言い切れません。はあ、なんだか最近、ますます当たりがきつくなってるわね。まあ、それについては一旦置いておいて、本題に戻るとしましょう。異種性婚00135。失礼、ジンさんだったわね。今なら彼女の言っていることが全部事実だと理解できるかしら。俺の記憶は全てをつなぎ合わせたフェイク。その上あんな化け物に。俺が化け物だと認めさせたいんだろう。それなら目的達成だ。よかったな。化け物ではありません。異種性婚です。あなたは。どっちにしろ同じだろうが、どうせ俺は人間じゃない。存在自体が茶番でしかないんだ。いや、まだだ。俺はまだ諦めるわけにはいかない。現実を受け入れようとしないのは得策ではありません。まあまあ、プロメテウス、何をしようと一旦見守ってあげましょう。アナ、
出てくれ。アナ、頼むから早く出てくれ。アナ、こちらは電球通信ネットワークサービスです。ただいまアクセス中の IP アドレスは現在利用されておりません。アドレスを再確認、もしくは DNS 情報を更新してから再度お試しください。ジン。どうやら俺は大した想像力を持ってたようだな。まあお前たちにわかるか、アナはどんなところも俺好みだったんだ。まるで自分のために存在しているような完璧な彼女ができるなんて、どこから幸運が転がり込んできたんだって時々疑ってたんだ。それもそうだよな。何しろもともと俺が想像していた存在だったんだからな。本当に笑える、本当に笑えるよな。どうやら現実を受け入れるための最初の一歩を踏み出せたみたいね。現実を受け入れる、もうどうでもいい。煮るなり焼くなり好きにしろ。異種成婚が生まれたのはある意味で私の責任だから、あなたたちに対する処分も私が自ら決めて行動するべきよね。また成婚か。お前たちは一体誰なんだ。私は人類が望んだ理想的な人工知能、それが実体を持ったとでも思ってください。人工知能なら、その擬態は人類がどんなに自分を改造しようと手足を入れ替える容易さにおいては私に及びません。ちなみに私はあなたたち、つまり異種成婚と同じ存在だと思って構わないわ。お前と俺が同じ？だからお前たちはどっちも人間じゃないんだな。人間じゃないのに責任やら自分のやらかしたことの後始末とやらを考えるのか。そのことについては自分でも不思議に思ってるわ。自分はそういうものに対してもっと無関心だって考えてたから。私としてはあなたは無関心すぎだと思いますが。あら、また厳しく指摘されちゃったわね。自分が人間ではないことを知っているのに望みを抱いて生きていけるのか。正直に言うと、その問いの真意を把握できません。何しろ私から見れば、人類でも無駄に日々を費やして生きていることがあります。人ならざる者が華々しく生を充実させていることもあります。結局のところ人間性という表尺においては血筋など最も語るに足らないものです。その通りよ。こんな言葉もあるじゃない。獣が人間として生活すればそれは人間となる、人間が獣として生活すればそれは獣に過ぎない。この世に生まれ自分の意志を持った以上、人間かどうかなんて関係ないわ。誰もがしっかりと生きていくことの方が大事なのよ。お前は処分するって言ったよな。あなたを処分するのは今から言うことを理解してほしいからなの。人として生きることに誰かの許可なんて必要ないわ。本当に必要なのは現実を見定めて
責任を負うこと。だからこの儀式に協力してくれるわよね。これはあなたが向かうのはシャニアテの名の本質よ。虚構と真実の境が存在しない空間。私によって芽を出した種。不完全なるものよ、安心しなさい。そこは私たちの存在が許された楽園。そこで世界にまつわる全てを知った時、生きることの答えを一緒に見つけに行きましょう。異種生根00135記録完了です。そうね。さてと、そろそろ旅を再開しましょう。ここは無限にして無規則、果てしなく広がる量子の海。宇宙が誕生した頃から存在し、大半は誕生したばかりの宇宙のように荒れ果てている。長きにわたる時を経て、偶然にもそれは固有世界と何らかのつながりを得た。そのつながり、もしくは対称性の破れは、何も存在しない量子の海に時間を作り上げた。そして時間が進んでいくにつれて、さまざまな空間が誕生し消失する。その中の大半は固有世界の影に過ぎず、ほんの少しばかりの時を経て消え去ると定められている。しかし稀にさまざまな理由で残り、外部から養分を取り込むことで生物のように生き生きと自身を維持し続ける固有存在もある。自分なりの規則で動けば、理論上では独自の権能さえも孵化させることができる。まさにこの時、空間にさざ波を立たせている二人のように。指定ポイントに到達しました。あら、座標にズレはないの？無視できる範囲です。より一層量子の海での空間転移がうまくなりましたね、ミステル。褒めてくれてありがとう。でもそれはおそらく利用可能なビーコンが増えてきたからよ。人間のことわざでは確か、塵も積もれば山となるっていうのよね。なるほど。これまでの13回の旅でたどり着いた世界の泡を拠り所にすることで、相対的に量子の海にいる自分の位置を把握できるようにしたのですね。ええ、石橋を叩いて渡るようなものよ。それにこんなにも早く世界の泡を特定できたのは、あの子たちとの強いつながりのおかげよ。そうね、例えるなら切れないへその緒ね。異種生根。あら、どうしたの突然。何か話したいことでも？何でもありません。ただ少し思っただけです。未だに情報不足で、あなたがこの旅に加わった理由が解析できずにいると。出発する前に何も隠さず全て話したわよね。私のせいで異種生根が現れたって。今となれば私が唯一残った責任者ね。それが原因の一つであり、強いて言えば最初の理由なのかもしれません。しかしさすがに、それぞれ性質の異なる旅を13回も繰り返すと、あなたの行いに疑問を抱いてしまいます。へえ。異種生根による被害を防ぐだけなら、より効率的で冷酷とも言える方法を使えたはずです。
例えば目標に気づかれる前に影から消し去ることも十分可能です。しかしあなたはいつもあえてしばらくの間対象を観察し、その行為と性質に応じて処理する方法を選択しています。もしかして暗殺者を演じる方が好きなの？手段に好き嫌いなどありません。こんなにも異種精魂たちの生態を見てきたんだから、てっきり私のやり方に賛同してくれているのかと思ってたわ。否定はできません。素直に話してくれるのね。そんなところが可愛いって思っちゃうわ。はいはい、わかってる。質問にはまだ答えていないものね。そうね、観察していた理由は彼らが私の定義した生命に当てはまるのかどうかを確認したかっただけよ。定義？プロメテウス、あなたにとって生命とは何？命題としてはあまりにも範囲が広すぎますし複雑ですね。固有世界での一般例を基準にすると、生命とはエネルギーを代謝することができ刺激に反応し繁殖機能を持つ存在です。それを基準にしてしまうと、あなたと私は何？人ならざる人。それ自体が矛盾しているわ。確かにそうですね。だからこそ一般の定義によって否定された私は自分なりの定義を持っているの。それは簡単なものよ。物質的な構造がどうあれ、自らの成長を感じ取れる存在は生命と言える。成長？ええ、異種精魂00006号を例としてあげましょう。あの子は全身が二酸化ケイ素に覆われていて、水晶のハリネズミみたいだったわ。しかも有機体と接触することでそれを取り込み自身と同化させられる。彼のことは覚えているわよね？控えめに表現しても相当忘れづらい存在でした。何より脳も有機体の一部で吸収され徹底的に同化してしまうと、被害者の記憶や知識、さらには性格さえも00006号に取り込まれてしまう。六つ目の世界の泡にたどり着いた時にはもうそこで最も知恵のある存在になっていたわね。それと同時に最も苦しい生命だった。安楽死させるしかなかったけど、私には確かに見えたの。吸収を続ける彼の中にあった命の輝きを。ああ、本当に残念だったわ。あんなに可愛い人だったのに。例えるなら宇宙のガンのようなものね。あなたと旅をすることに合理性があるのかどうか改めて見直す必要がある気がしてきました。あら、例として00006号は少し極端すぎたかしら。言い方を変えましょう。常に反省し続け変化を重ねていき、自分自身の限界を超えた存在こそが成長を通して命の本質を伝達できるのよ。そんな生命を見ていると私はとてつもなく満足するの。責任感の話を除けば、それこそがこの旅を続ける最大の動機よ。こう答えれば理解できるかしら。なるほど。あなたはやはり常人には理解しがたい個人的な思考を持っているみたいですね。しかし慎重に考え直してみましたが、今はまだあなたに同行しても問題なさそうです。よかったわ。今回の旅では意外と最新のデータをたくさん取得できるかもしれません。意外となんて傷ついちゃうわね。
まあ漁師の海はおしゃべりに適した場所ではありませんし、早く作業を進めましょう。そうね。はい、はい、伝説再び目覚めなさい。これ歴史のこの夢すべてを知りなさい。ありが来る。この大きな生が崩壊。概念の映像。これ歴史の海です。推進探偵。いや。この大きな生物を再現する。壊れたりしない。これ歴史の海は続く。まだこれって気をつけてください。普段漁師の海で徘徊している怪物とは少々違うようです。この二人を手にしろ。ハトリームキッチ一致で死んだんです。目覚める夢消えなさい。バランスを気をつけましょう。拳で支え合いましょう。落ち着いて。急なる命令よ。この王権生物を再現。世界に加護を。これ歴史の海を知る。この夢すべてを知りなさい。終わりが来る。再現する。せい。この怪物たち少し変わってるわね。初めて見るわ。この構造は幼い子供が夢の中で想像するような、いろんなものを寄せ集めた怪物みたいね。データベース内にも彼らに関する記録は存在していません。しかしもともと漁師の海は無限の可能性を秘めています。こんな怪物がいてもおかしくはないでしょう。けどこんなところに出現するなんて偶然にしてはできすぎじゃない。それはつまり感じるの。この扉の向こうにあるのが私たちが向かおうとしている世界の泡だって。そこには異種聖魂0014号がいるはずよ。入り口の近くにこんなにたくさんの見知らぬ怪物が現れるなんて。誰かが意図的に残した番犬だと言いたいのですか。だとしたら面白くなりそうね。それだけじゃないわ。もっといい仮説があるの。0014号が怪物たちをここに配置したですね。あら、さすがはプロメテウス。私の考えを完全に読むなんて本当に素晴らしいわ。いいえ、
全然素晴らしくありません。そんなに照れちゃってどうしたの？まあそれはいいとして、じゃあ早速世界の泡を探りましょう。これは、生き生きとした小さな世界ね。ターゲットを感知できますか？ええ、はっきりと感じ取れるわ。場所は都市の奥の方ね。行きましょう。いつものようにまずは情報収集しなきゃ。私のコミュ力を見せてあげるわ。何しろ直接会って交流することは人類を理解する絶好の機会だもの。それより先に迷惑をかけないことを学んでください。こんにちは。いらっしゃい。宿泊先を探してるの？なら、ここを訪ねて大正解よ。うちは通りのすぐ隣にあるから、とても便利なの。それに加えて静かだし、開店したばかりだから、一番いい部屋もまだ残ってるわ。結構よ。それよりちょっと尋ねたいことがあるんだけど。待ってください、ミステル。あら、どうかしたの？交渉があまりにも下手すぎます。情報を聞き出す前に相手側の要求を拒んでしまうと、間違いなく第一印象が悪くなります。そのせいで情報提供を拒否されたら手も足も出せなくなりますよ。ここは言葉を濁し、相手から必要な情報を聞き出してから拒否した方が賢明です。その止まる気がないってことははっきりと分かったけど。あら、プロメテウス、あなたは随分と成長が早いのね。でもね、たとえ彼女が情報提供を拒否したとしても、他の手段で考えを変えてもらうことは十分可能よ。あなたたち、何をするつもりなの？安心してください。彼女はただ、全く面白くないジョークを言っただけです。はあ。質問があるなら直接聞けばいいのに。セントソルトスノーの住民はそんなにケチくさくないよ。素晴らしいわね。それじゃあ最初に聞きたいのは、なるほど、すごく面白い世界なのね。ありがとう。どういたしまして。よそから来た旅人なんてめったに見ないから、こうして話せてなかなか楽しかったよ。他のお客さんの相手をしなくちゃいけないから、他に聞きたいことがなければお先に失礼するね。どうやら運よく適切な人に聞けたみたいですね。先ほどの情報でこの地について大体知ることができました。
今まで様々な世界の泡を巡ってきたけど、ここはきっと最も穏やかで平和な世界かもしれないわね。ええ、しかし0013号がいた世界とは違って、ここの科学技術は固有世界の中性程度のようですね。ネットワークや電波などでターゲットを特定するのは無理です。そうなると今回は私の嗅覚に頼るしかないのね。なんだか喜んでいるように聞こえますがプロメテウス、あなたは効率を重視しすぎよ。時には手間暇をかけることで面白くなることもあるの。そうですか。なら一つ面白いことを伝えておきましょう。誰かに後をつけられてるって言いたいの？気づいていたんですね。もちろん。でも勘が鋭いとかじゃないわ。強いて言うなら、相手側は真剣に自分を隠す気がこれっぽっちもないみたい。直接相手をしてみますか？だとしてももっとふさわしい舞台が必要ね。ついてきて。この辺でいいかしら？半径50メートルに人の気配はゼロ。問題ありません。後ろでうろうろしてるあなた、もう出てきてもいいのよ。見つかってしまった以上、先手を打つしかないわね。ミステル、気をつけてください。大丈夫よ。ち。あらあら、初対面のお友達さんに随分と歓迎されてないみたいね。初対面だったんですか？凄まじい勢いで仕掛けてきましたし、てっきり知り合いかと思いました。私って恨みを買いやすい性格をしてるようには思えないんだけど。何はどうあれ、あなたが招いた厄介事ですので頑張って解決してください。あら、人類の美徳に自分勝手なんて含まれてないわよ、17号。それとそちらのお友達さんも何か言いたいみたいね。あなたたち、この世界の泡の人じゃないんでしょ？困ったわね。尾行技術はいささか残念だけど、意外にも観察力には長けてるみたい。確かにあなたの言う通り、私たちはこの地の住民じゃないわ。その顔、あなたは。あら、私の顔が気になるの？いえ、そんなことありえないわ。人間ですらないあなたが彼女であるはずがない。一体何者なの？どうしてセシリア様の真似をしてるわけ？
どうやら仲間の言う通り知り合いだったようね。でも私と知り合っているわけではない。でもあなたの亡き友人の顔と名字を勝手に引き継いでいる以上、知らないふりをするわけにもいかないわね。改めて自己紹介するわ。私はミステル・シャニアテ。シャニアテの精魂から誕生したイデアよ。でも見ての通り、彼女とは全く違う存在なの。あなたを不快にさせていなければいいのだけれど。落ち着くのよ、シグレキラ。彼女の話は全てただ私を怒り狂わせるためのもの。そうでなかったとしても単に無知だから語っているに過ぎないわ。とにかくそんなこと言うまでもないわ。あなたと彼女には雲泥の差があるもの。なら事実を認めている以上、この戦いをそろそろ終わりにしてもいいかしら。何の恨みもないなら、こんな風にやり合う必要なんてないはずよ。それとも自分なりの目的があってここに現れたの？例えばもしもの話だけど、あなたも私と似た人ならざる存在で、してきた全てのことが自分の存在を証明するためなら、突拍子もないこの一連の行動や私への不可解な敵意は理解できなくもないわね。まったく見ていられません。あら、高みの見物を決め込んでいる誰かさん、何か意見があるならぜひお伺いしたいわ。そんな風に説明していたら世界の終わりまで話し続けても無謀な暗殺者さんには伝わりませんよ。そこの暗殺者さん、聖魂のことは知っていますか？え、どうして急に？反応から見てそれに関する知識はあるようですね。何よりです。では簡単に説明しますね。このミステルはシャニアテの聖魂の結晶です。つまりシャニアテ一族が代々積み重ねてきた全てを宿す新たな人類なのです。何自慢しているつもり？ザレ事はそこまでにしてちょうだい。彼女ごときがセシリア様にかなうとでも？もったいぶるのもいい加減にして。まあとにかく彼女の感情を揺さぶることはできましたね。そうね、その通りだわ。あなたがどんな存在であろうと茶番はここまでよ。何があったのか。賢者様、本当に賢者様。どうしてここに？あなたは誰？この地で勝手な真似は許されていない。あなたはこの世界の泡の住民？あなたには関係ないでしょ。こっちの話に首を突っ込まないで。この地で争いは禁じられている。またしても理不尽な輩が出てくるなんて。え？別に大したことでもないでしょ。私はただ誤解に満ちたこの無意味な争いに終止符を打っただけよ。私と戦う理由なんて彼女には存在しない。目の前にいるこの人なんてなおさらよ。それで襲いかかってきたあの人は異種聖魂じゃなかったのですか？ええ、確かに領域外の系統の人みたいだけど、所詮は普通の生命体よ。
どうやらラジカルな漂流者に気を取られすぎてしまって本物のターゲットが目の前にいることに気がつけなかったみたいね。みんなが言ってた生死を導く賢者ってあなたなんでしょ。姿を現すだけでみんなの不安を打ち消せるなんて。この世界の人々にそこまで信頼されてるあなたを見てると、とある旧友を思い出すわ。君たちとは初対面のはずだ。あら、ごめんなさい、こちらの話ばかりしちゃったわね。とにかく軽率に争いを起こしてしまったことについては謝罪しましょう。お詫びとして例の漂流者を漁師の海に送り返しておいたわ。何も答えないの？でも少なくとも今は私たちの間に敵意はないはずよね。私の予想が正しいのならその白い生命体はあなたの命令で動いているんでしょ。さっきからおとなしくしているし、ということはつまりあなたがこの世界を代表して私たちのような外から来た者の存在を認めてくれたって思ってもいいのかしら。このまま戻るつもり？確かに私は謝ったけど、本当に私たちのことを信頼してるの？何か契約みたいなことをした方がいいかしら。私はセントソルトスノーで起きた争いを止めに来ただけ。すでに片方が消え去ったのなら口頭を離れる理由はない。この紳士たちもそうだ。君たちがこの世界の秩序を壊さなければ彼らは攻撃してこない。どこに行こうが何をしようが君たちの自由だ。私たちの正体でさえあなたは興味を抱かないの？賢者である私が関心を持つのは職責の範囲内のことだけだ。そうなのね。その職責もしくは肩書きとでも言うのかしら。それのためにあなたは急いであの高島に戻ろうとしているの？死後の世界の人々には月の光が必要だ。だから異例を止めるわけにはいかない。死後の世界の人々？そうなのね。そんな重大な使命を背負っているのならあなたの時間を奪うわけにはいかないわ。その説明は前に住民たちから聞いた伝説と一致している。でもただの偶然かしら。待ってください、賢者。ミステル、彼女を放っておくとどんなリスクが生じるのかはあなたが私よりも把握しているはずです。彼女はあのチンと同じように体内に強大な力を秘めているのにそれを自覚していません。この世界の泡の住民にとってそんな次元爆弾は危険すぎます。あの天球場の惨劇を二度も引き起こすわけにはいきません。自分を責めてるの、プロメテウス。異例の邪魔をしてはならない。どいてくれないか。ミステル、近くに住民がいないことは確認済みです。彼らは一貫した信仰により賢者には近づけないみたいです。今が彼女を聖魂空間へと回収する絶好のチャンスです。
ミステル。私たちの間にこんな誤解が生まれるとはね。これも人類に近づいた副作用かしら。気をつけて。不意打ちを仕掛けてくるなんて。ということはこれ歴史の海の雫。私たちはこの世界の秩序を破った。そうよね。これも想定通りです。この王権、生物を再現、この夢、すべてを知りなさい。なんでいつも私がちゃんとお話をしようとするとみんなに誤解されてしまうのかしら。これで終わりね。また謝らないといけないわ。でも今回はプロメテウスのせいよね。早く彼女に謝りなさい。どうしたの？またフリーズしているのかしら？ごめんなさいね。この子はちょっぴりじゃじゃ馬なの。もしかしたらあなたに会えて緊張しすぎたのかもしれないわ。すみません。ほら、彼女も謝ったでしょ。もう一度私たちにちゃんと会話するチャンスをくれない？しかし、君たちと話すことなどない。そう言わないで。まあこんな風に無理やり引き止めると確かに私たちの方が悪者みたいだけど、でも見方を変えると私たちの利害は一致しているはずよ。この世界の住民を守るっていう点においてはね。あなたの体内には生死を導く力があると思っているみたいだけど、それはあながち妄想ではない。でも私は確信が持てないの。あなたが本当にその力の本質、もしくは由来とでも言うべきかしら、それをきちんと理解しているかどうかを私なら説明できるわ。それだけではなく、その力の正しい使い方を見つけてあげることもできる。どうかしら、少し話を聞いてみない？なるほど、それがあなたの目的ですね、ミステル。これは同情と言うべきでしょうか、それとも哀れみ。あなたは異種聖魂たちの境遇に対して自責の念を持っているのですか？どう？私の話を聞いてみてもいいんじゃないかしら？言ったはずだ。君たちと会話をする必要はない。でも、行動を起こしたりはしないのね。急いで口頭に戻らなくても平気なの？それとも私たちと全力でぶつかるよりも先に私の考えを聞いておいた方がいいと思ってるのかしら。特に異論がないようなら話し始めるわよ。そろそろ時間だ。残念だが、君たちは私の考えを理解していないようだ。これまで多くを語らなかったのは、会話よりももっと効率的なコミュニケーションの取り方があるからだ。君たちはこの世界の住民ではない。
だから私の賢者としての肩書きと職責を疑っている。あなたかなり鋭いわね。だが問題はない。私はこの世界が直面している現実を、私の不在の時間を使って君たちに証明することができる。秩序を疑う来客よ、それを壊す気なら相応の責任を負ってもらう。この世界が暗闇に落ちた時、私のために道を切り開け。これは確かに手品ではなく、この世界の運行を管理している規則ね。でも異種精魂はこんな力を持たないはずよ。どうやら君は自分の過ちを十分認識できたようだ。このやり方ならより早く君の誤解を解ける。そしてそれは最も早く異例を再開できる方法でもある。私は口頭に戻る。短時間なら中断してもそんなに影響はない。しばらく一部の紳士のコントロールを失ってしまうが、君たちの腕前なら脅威にはならないはずだ。すべての真相を知ればきっともう私の邪魔をする気など起きなくなる。ある意味彼女は他の異種精魂よりもずっと危険な存在です。彼女の意識はすごくはっきりとしているわ。まだ取り返しのつかないことにはならないはずよ。それにもし万が一彼女が本当にこの世界の運行を維持しているのなら、下手に手を出すべきではない。代わりにいち早く両者のつながりを断ち切る方法を見つけ出す必要があるわ。同感です。しかしミステル、まだ大きな矛盾が残っています。彼女は確かに精魂計画から生まれた一種精魂です。それはあなたも確認しましたよね。ええ、今も確信があるわ。彼女は誕生してからまだ半年も経ってない一種精魂よ。ですがこの世界の泡が存在している時間、そして高等の賢者に関する信仰、いずれも半年では足りないはずです。そうね。つまり彼女はきっとこの世界に救済をもたらす本物の賢者ではない。おそらく住民はちょうどいいタイミングで現れた伝説通りの遺物を権限した神様だと思い込んで祀っているだけなんでしょうね。ですがその場合、高等の光と彼女に紳士と呼ばれている白い怪物たちはきっと異種精魂であると同時に高等の賢者であることも正解なんでしょう。外の世界には本当にいろんな可能性があるのね。真実を暴き矛盾を解消するためには検証していくしかないわ。行きましょう。まずは彼女の後を追って高等まで戻るわよ。気をつけてください。怪物の数が増えているみたいです。これ歴史の海を沈む過去をプレゼントする。油断して精神なめする。終わりが来る。弱点発見。バランスに気をつけましょう。制限解除。オーバーロード解除。まあ、勝負だ。なるほど。
道を切り開くってこういうことだったのね。生物を再現する伝説の役壊れたりしない。その恩恵は生物を再現する、あらゆる概念を幻に示しなさい。無視無獣。どうやら賢者は高等に戻ったみたいです。高等の賢者が戻ったらまた光り始めたわ。まさか古い世界の伝説が生まれたばかりの聖魂に支配された挙句にその形が正真正銘の秩序になっているとはね。さっき言っていた矛盾は検証できましたが、次はどうしますか？それはもちろん勉強するしかないでしょ。目にしたことが真実、そうよね。彼女が私たちに能力を見せられるならきっと全ての経緯も説明できるはずよ。もしかしたらこの世界はものすごく複雑な状況に置かれているのかもしれない。でも一度真相に触れられればきっと目標に一歩近づけるはずよ。先に注意しておきますが、今回の件を完全に解明したいなら長期にわたってこの世界の泡に滞在する必要があります。私たちの残りの計画を考えれば正当な判断とは言えません。ミステルは自分の好奇心のためだけに真相を突き止めようとしているわけではないですよね。どうかしら、プロメテウス。データは足りてる？職業選抜のシステムを作るためのデータのことでしたらもう十分足りています。ただ完成までにはあと43時間必要です。お疲れ様。何しろ私はアイデアを出すことしかしてないものね。喜ぶのは時期尚早です。システム構築のために必要なデータは収集できていますが、作ったものがちゃんと自動的に動くという保証はありません。セントソルトスノーの新しい管理制度を正しく稼働させるためには住民たちからもっと多くのデータを集める必要があります。そして職業選抜以外にも整えないといけないものはたくさんあります。治安管理体制や都市計画。はいはい、一つずつ取り掛かっていきましょう。一度に全ての対処をする必要なんてないもの。久々にちゃんとした仕事ができて楽しんでるみたいね。楽しんでいるわけではありません。パーフェクトを目指さなければ高等の賢者もしくは住民たちに追い出されるかもしれませんから。少なくとも私はそう考えていない。あら、こんにちは賢者様。プロメテウスがこんなにもやる気を見せてるんだもの。賢者様も安心ね。私たちを置いてくれている恩に報いるためにもちゃんとセントソルトスノーを管理してみせるわ。言ったはずだ、君たちの本当の目的など気にしていない。やっていることが世界の秩序のためになるならそれでいいんだ。あの日君が指摘したようにセントソルトスノーの管理には大きな穴がある。私は高等から長く離れられないが、争いを解決するためには自ら出向く必要がある。そうよ、だからあなたには予言をする忍者だけでなく私たちみたいな助っ人も必要なのよ。
あれほど短い時間の中で新たな交渉の手札を見つけられるなんて、さすがはイデアといったところですね。皮肉はやめて。私は誰にとってもいいことをしているのよ。何はともあれ、プロメテウスは約束の最初の一歩を達成している。その点については君に感謝をしなければ。そしてミステル・シャニアテ、君はいつ二歩目を踏み出すつもりなんだ？焦らないで。他の世界の不確定要素を引き入れる前に、まずはセント・ソルト・スノーをもっと安定させないといけないわ。そうでしょ？その考えには賛同するが、計画が同時進行できない理由にはならない。あの手本は私にとって非常に大事なんだ。安心して、もう準備してるわ。夢の中のものを空間の隙間に忍び込ませることは私のお箱だし、あなたがお手本に会えるチャンスはきっとすぐに舞い込んでくるわ。それならいい。でもあの子は私たちみたいなお人よしではないし、文字通りの意味で彼女には二人分の力があるから、事前に少し情報を教えてあげてもいいかしら？もちろんだ、頼む。ええ、任せて。だって私は彼女ゼーレ・フェレライさんと昔馴染みなんだ。